はい、大家好、こんにちは、シャンメイです。本日もマージマンションやっていきたいと思います。さてさて、ちょっと昨日遊びすぎた昨日ちょっといろんなことで遊びすぎた。今なんか固まった？大丈夫？今ガレージ美化計画が行われている。3周年記念パーティーはね、まあクリアしたんで多分もう手をつけないかな。で、美化計画をクリアしたいんですが、まだ2シート目。その前にこの岩を上に重ねる、これをですね、ちょっと待ってよ。このままやると大変なことになるので、こうしよう。こうだな。よし、岩を上に重ねる、作ってきましたよ。えい。こう重ねて何を作っているんだい？これ。謎。これ何？なんか。あ、岩を取り除く。はい。いいぞ。まさか、タスクが一つに集約されてしまった。よかった。頑張ってここまで作っておいて。ちょっとお待ちください。何をやりかけてたかっていうと、多分、なんか、次にまた何か来た時用に作っとこうと思ったっぽい。どうやら。まず、まあ、これ先にやるか。まあ、クリアするか。とりあえず、2シート目。美化計画ですね。ガレージ美化計画。まずは、まだ2シート目。あと2枚あるけど、あと1日しかないんだが。3シート目今日クリアしたいな。で、4シート目に入った状態で。オーケー。なるほどね。ガがいるんだね。ガはレベル4。これ前と一緒かな？このシート。あんまり変わってないっぽいかな、これ。なんか見たことあるシートな気がする。じゃあとりあえずこれはクリア。熊で。もう一本ある。問題は塗装ローラーかな。塗装ローラーだね、きっと。透明の問題は。またこれね、意味もなく作ってるけど、まあネジとかいざという時はね、この貨物船が役に立つから。塗装ローラー2個だっけ？塗装は2。1個は多分できるけど、もう1個は明日かな。で、多分塗装ローラーとか作っている最中にペンキ缶は出てくるだろう。まずはナイフを先に。ナイフを先にやった方がいいかな。スキップ。ナイフ何本だ？ 2 本か。まあ2本ぐらいならね。いけるっしょ。よし。しかしいざという時に作っておいた熊手とかが速攻で消滅したけど、まあまあまあ。で、問題はランプなんだけど、まずはランプを1個作ります。まずはちょっとこれね、置い
収めたいのを我慢して、まずは一つランプを。一つだけ作る。そしたら待ちかな、もう。この状態でね、待つと。じゃあ、あとは他のタスクを普通に進めていこうか。じゃあ、先にメインをやろっか。もう一個しかないし。一個しかないし。さあ、クワがあります。クワがあります。 B カードがあります。ちなみに B カードはあれだね、重ねるのが9までだったんでね、もうね、これあぶれてますね。こっちに9枚重ねた B カードがしまってある。というわけで使う。アイテムをアップグレードします。チェーンソー完成ということで、これね、一回も普通に作って B カードのお世話にならずに作ったことがないんですよね。というわけで、残りの厚板を撤去する。青箱もらえますね。へい。で、のこ、じゃあ、斧。よし。2本だった。斧。よし。木の支柱を撤去する。でも、タスクが一つに集約されたということは、そろそろ建物の中に入れるのでは。ネクスト。ゆるゆるい。どっから行こうかな。まずは丸太の束を。束感を大事にしていこう。絶対ここで使う言葉じゃないやつ。 でもこの辺のタスクは優しいと思うんだが、問題は多分スペースがなくなる。4つだっけ？ 4 つってなかなかだよね。で、ちょっと待ってね。そうね、目的のものが出ないけど、ちょっと待ってね。出たなら出たで。こうだ。目的のものが。こっち。は、あ、柱じゃない。木の支柱を伸長する。いいぞ。いいぞ。厚板を伸長する。使っちゃうね。イベントが遠のく。丸太の束。3つかな？あ、これ今売りそうになった。危な。ガは今いるんだ。こうやって最初に作っといて。スペースが若干厳しいが、いけるか？危な。
まではいいんだけど、ハンマーを作れるかな、このスペースで。ちょっと待ってね、収めてくるか一回。出てくるたびに気になってしまう。ハンマー1個ね。ちょっと先にハンマーを作らせてくれ。いいぞいいぞ。は、切るの早い。インベントリじゃないわ、身受け取りの中には体力まあまああるんだけど、ちょっと今から回してて出しに行くのはめんどくさいので、あ、でも無限使おうかな、5分あるしな、1個ぐらい使ってもよろしいかな。これってさ、確か無限使っても裏で回復ってしてくれてるよね、確か。今ゼロだけど、いきます。えい、で使うじゃん。5分のね、無限を大事にしないと。でハンマーできたんで収めてくる。厚板を新調する。はい、次も板なんだよね。はー、メインでも使う。どうする、まあイベント優先だな、イベント優先。じゃあ、あとは町だもんな。とりあえず、ちょっと待って、納めれるものまず先に納めよう。これと、バールが1,2,3,5で、問題は、メインやりたいよ、これ。とてもやりたい、メインに。これメインか。いや、ドライバー。バールね、バール。バール。ちょっと回収。バール一本目。あ、そっか、ネジはもういらないのか。バール一本目。あと4。これ。ちょっと待ってくれよ、一回これしまおう。あ、もうあれだ、ペンキ缶の存在を忘れていたが、スキップ。あ、切れるの早いな。無限を使った、だがって感じだよね、この状況。だが、ジタンさんの出番かな。まずはバールやっつけだよね、どう考えても。いや、正直もうこれ上のレベル欲しいな、いい加減。回収。ちょっと待ってよ、バールあと4本、あ、じゃない、3、あと3本。塗装ローラーは今日は 100% 無理だな。ちょっとジータン使ったの早まったか、気がついてしまっているからな。
もうバールが もうちょいいるよ。ちょっと待って、1個収めてくる。あと2本だけど、バール塗装ローラーは後日。いやでも今日3シート目クリアしたかったんだが、したかったんだが無理か。レベル4もしばらくダメだもんな。いやとりあえずこっちを、これ何個だっけ。うん、あと2個。あ、もう5分切れたのか。はあ、早いいや、じゃあ次回までにとりあえずクリア直前まで持っていくか。灯台もうちょっとで次行けるんだけど建物の中まだ入れないのちょっと痛いな。いやでもまあとりあえず今の体力でできることはこんなもんか。そして、5分が生かしきれてないかもしれない。でもいっぱい空いたな。手袋いっぱい収めたもんね。手袋だって 6か7あったけど今ゼロ。まあまあまあこんなもんでしょ。まだ側出ない。で次回まあ3シート目のクリア直前まで持っていっている状態で4シート目に入りたいかなと思います。じゃあちょっと今日短いですけどこんなもんかな。ちょっと小銭だけ稼いだら終わっとこう。小銭こんなんでもね、ちょっとした小銭になりますんで。いやでも早く5万2000コイン集めて追加スロットを購入し、もうコインに一切不安のない生活をね送りたいものですね。というわけで今回はちょっと短いですけどここまでかな。灯台もうちょっとだね。もうちょっとでもないけど、多分灯台に入れるかな、中とか見れるのかなと思うんですが、どうだろう、違ったらごめん。というわけでご覧いただきありがとうございました。また次回配信でお会いしましょう。失礼します。